僕の好きなものを2分ぐらいで紹介します。今回はエブリリトルスイングのお二人です。お二人を軽く紹介します。ボーカルの持田香織さん、通称モッチー。僕は好きな芸能人を聞かれたらいつもモッチーと答えます。大好きです。作詞もしていまして、他のアーティストへ歌詞提供なんかもよくしてます。ギターの伊藤一郎さん、通称いっくん。最近はバラエティ番組にめちゃくちゃ出てますね。昔やってた歌番で超面白いことが暴かれました。穏やかな性格ですが、昔は結構激しめの音楽をやっていたようです。ELT は活動期間が長くて、時期によってサウンドの感じは結構違います。初期の頃はシンセバリバリ打ち込みって感じですが、キーボードの五十嵐さんが脱退してからはだんだんと生演奏だったりアコースティック的な感じに変わっていってます。僕はこのサウンドが変わった後の ELT がすごく好きなんですよね。今回は ELT のおすすめアルバムを3枚紹介します。とても雰囲気が似ているので、ぜひセットで聴いてもらいたいですよね。それではいきます。コモンプレイス、エレキギターがバリバリ入ったファンダメンタルラブなどの曲もありますが、全体的にアコースティックギターがメインの柔らかい雰囲気のアルバムです。タイトルのコモンプレイスとは、ありふれたとか平凡なというような意味があります。ありふれた日常を切り取ったような楽曲が多いアルバムです。特に幸せの風景という曲がアルバムの象徴的な曲になっている気がします。あと、また明日、ミュージックビデオがとってもいいです。YouTube で見れるので、ぜひ。クリスピーパーク、先ほどのコモンプレイスよりはアコースティック味は薄くなりましたが、それでも全体として柔らかい感じがやっぱりありますね。イントロが何言ってるかよくわからないスイミーだったり、結婚式でよく使われる恋文などが収録されてます。一番好きな曲は風待ち心模様です。 E メロのウォーキングベースがすごくかっこいいですね。アコースティックラテ、これはオリジナルアルバムではなくてセルフカバーアルバムです。これまでの楽曲をアコースティックアレンジしたアルバムです。カフェで流れてそうな感じです。フラジールやタイムゴーズバイといった名曲たちもリアレンジされています。他の2枚とわりかし同じテンションで聴けると思いますので、ぜひどうぞ。ちなみにさっき紹介した幸せの風景がリアレンジされて収録されています。原曲はサビで転調していますが、こちらのバージョンは転調しません。以上です。 ELT、 他にも語りたいことたくさんあるんですが、2分では難しいです。機会があれば聞いてみてください。それでは。